ね、まず皆さん今日の舞台をご覧になっていただきたいと思います。日本の富士山、そして桜、中国の万里の長城、そして武道の花ですね。今日いらっしゃるお客さんも23年前にたくさんいらっしゃるお客さんがいらっしゃって、今日本当に懐かしいですよね。而且我觉得好朋友一见面之后一定有聊不完的话题，因为有很多共同的记忆。比如说吧，在1984年的时候，中国的青年歌手彭丽媛和日本的秦阳子就共同合唱了《四季歌》，就成为很多朋友共同的记忆。そうですね。23年前に中国の歌唱家彭丽媛さん、そして日本の若い歌手スリオコさんと一緒に歌いました。その歌った曲は四季の歌です。先看录像，去感受那个温馨的时刻。一起来感受一下，まず VTR をご覧ください。告诉大家啊，彭丽媛跟秦阳子，你看都已经站起来了，就离我们舞台不远，而且我觉得比23年前的时候还漂亮。相信很多人的感受和我们俩一样，事隔23年之后再度合作《四季歌》。23年前よりもっと綺麗になりましたね。一つのお願いがあるんですが、四季の歌、この舞台で歌ってください。よろしくお願いします。晚上好，晚上好。23年才有的一次合作呀，真的希望20年后二位还有。